5月病とは。仕事が始まるのが4月ぐらいで、ゴールデンウィークとかがあったりして、休みが続いて、また仕事が始まると、ストレス的なものだったりとか、働くの嫌だみたいになるっていうのをなんか5月病って言ったりするんですけど、5月病とみんな元気になりますが、日本人だけだと思いますね。そもそも日本の場合って大学4月から始まるとか、学校4月から始まるなんですけど、アメリカとかフランスとか学校9月から始まるんですよね。なので、9月病といっても別にゴールデンウィークみたいなのがないので、5月病って言われてもなーっていう感じだと思います。まさに5月病なので対策を教えてください。若いのであれば、定食市場は結構今売り手市場なので、定食を意識してみるといいんじゃないでしょうか。メンタルが低下する理由に万年の栄養不足があるそうです。食べ物の影響って大きいんですね。めちゃくちゃ大きいです。はい、あと、秋田県とか、アメリカでいうとワシントン州とか、うつ病が多いのは、日照量が少ないからっていうのがあって、なので日の光を浴びてビタミン D を自分で生成するとかも結構大事だったりするんで、なのでそういう感じで食べ物、必要な栄養素を取ってないと、その分人間というのは性能が下がるので、なので性能が下がらないようにいろんな栄養素はきちんと取った方がいいですよって話です。はい。私はうつ病持ちで正社員で働いています。病気のせいか分かりませんが、0-100思考は激しいです。仕事をミスをした。体調不良で外した。もう終わり。死ぬしかないと上がり下がりがちです。どうしたらこの段階をやめられますか？お薬を飲んでください。うつ病の人が自力で治せると思う癖はやめた方がいいと思うんですよね。病気ですよ。例えば足の骨折れました。自力で治そうとしないでしょ。病院行くでしょ。お腹めちゃくちゃ痛いです。虫垂炎です。病院行くでしょ。お薬飲むでしょ。なんでさ、うつ病の人ってさ、病院行かないで治そうとすんの？不思議なんだよね。いや、病気は病院に行ってお薬を飲むものですよ。自然治癒で治るんだったらもう治ってます。僕みたいなタイプはうつ病にもならないし、今んとこね、将来なるかもしれないけど、うつ病にもならないし、病院いらずなんですよ。だからなんか嫌なことがあっても別に病院とか行かないで大丈夫ですよってなるんだけど、あなたうつ病です。もう病気です。だからさ、僕は足折れてないから、足打っても痛ったって言って次の日治ってんのね。これ病気じゃないから。怪我でもないから。でもあなた病気だから、もう足折れてるんですよ。だから僕みたいに痛ったって言って次の日治んないんですよ。折れてんだから。それはちゃんと病院行かないと治んないですよ。ああ、そうか。病気であることを認めたくないのか。治したくないんならいいんじゃない？いや、別にさ、ずっと病気で痛いんだったらそれでいいと思うよ。僕は治した方がいいと思うんだったら、病院行った方がいいんじゃないかなと思うけどね。ひろゆきさん的にうつ病と甘えの境界線はどの辺にあると思いますか？ないんじゃないかな。結局甘えてる人がこういう症状、例えばお腹が痛くて会社に行けませんっていうのが、本当は痛くなくてもお腹が痛くて会社に行けないって言って、お医者さんがそっかじゃあ診断書書きますねって言ったらもうそれうつ病なんですよ。なので診断書を欲しい時に嘘ついてもお医者さんは分かんないので、なので本質的にうつ病という病気はあります。構造的にガチでうつ病の人もいるんですけど、甘えでうつ病を偽ってる人を見抜く手段が今の科学ではないんじゃないかな。僕が知る限り。ガチうつ病とかになると脳波の動きが変わったりするので分かるんですけど、うっすらうつ病ぐらいの人とガチうつ病の仮病の人って多分科学的には区別不可能だと思うんですよね。なのでそう考えると境界線はないっていうのが今のところ科学的にはそうならざるを得ないんじゃないかなと思います。はい。ガチうつ病をずっとやってると MRI をやるとなんか白い部分が多いとかになったりするんですけど、ガチうつ病をずっとやってる人だと分かるみたいな話で、うつ病になったばっかりで1週間です。でももうどう聞いてもこれうつ病だよねっていう人と、仮病でうつ病やってる人とかも MRI とか見ても多分分かんないし、仮病の人の方がね、うまいんですよね。仮病を10年やってる人って、こういう風に言ったらお医者さんはこうなるよねみたいな、お医者さんがこれ言ったら騙されないけどこれ言ったら騙されるよみたいな、お医者さんとのコミュニケーション能力高いので、なのでね、初めてガチうつになりました1週間って人より、うつ仮病10年っていう人のが多分ね、うつ病と診断される割合高いんじゃないかなと思います。はい。もっとうつ病とかはもうプロフェッショナルだよね。本当にうつ病の症状を知ってるからさ、これはうつって言って診断してもらいたいなみたいになったら、その時の感情とかこういう構造でこういう気分になってとか言うと、そりゃそうだよねって診断書書くんで、これで診断書書かないお医者さんとかおかしいでしょって話で。はい。ひろゆきさんこんばんは。うつ病とか統合失調症は病気なんでしょうか？うつ病細胞や統合失調症細胞があるわけじゃないと思うのですが。
細胞があるから病気になるわけではなくて、例えば、醤油を飲み続けると体が悪くなるんですよ。で、それは塩分が入りすぎたせいで体の中の細胞が壊れてしまうとかなんですけど、醤油を飲み続けた細胞が体の中にあるわけではなく、醤油という毒を体に入れ続けた結果、細胞が壊れてしまうという症状なんですよ。うつ病も脳内の神経伝達物質が阻害されてしまったりとか、逆にその神経伝達が強すぎるせいだったりとか、転換の場合はその電圧高すぎみたいなのがあったりするんですけど、体の構造におかしな部分が起きてしまうよねっていう話で、別に病気を起こすための細胞があるとか、ウイルスとか細菌で起こるというわけではないと言われています。統合失調症とかうつ病は結局その人間の脳をバーンって開いて、今何が起きてるのかなとかっていうのを見ることができないので、脳内の病気は基本的にと言われている以外に説明のしようがないんですよね。体の病気とかであればそこを開きながら、あ、こうだってなってんだ、ふーんとかって見えるんですけど、やっぱり人間の脳を開きながら研究って今はできないじゃないですか。昔できたんで、ドイツの科学療法は世界一みたいなことになったんですけど、あと中国とかね。あと日本が昔血液が戦時中に足りない時に、血液ってしょっぱいんですよ、塩分があるので。なので、血の代わりに海水入れてもワンチャン生きられるんじゃねっていう実験を、捕虜のアメリカ人でいっぱい試したんですよ。案の定、捕虜のアメリカ人バンバン死んじゃって、その当時の実験っていうのをなかったことにしたんですけど、最近そこら辺のやってましたっていう先生がもう90とかで、実はその昔戦時中こんなひどいことしてたんだよねって言って、謝りたいみたいなことを言ってて、それが多少ニュースになったんですけど、日本政府としては認めてないんだったかな、まだ。っていうので、戦争とかになると割とそういう無茶な実験を人体できるんですけど、そうじゃない限りは中国しかできないですね、そういう実験は。こんばんは、24歳、独身無能男です。うつ病で約4ヶ月休んでますが、全く改善された気がしないです。とりあえず趣味のゲームやアニメを見てますが、最近楽しめなくなってしまいました。コンテンツもたくさん回答されてきたと思いますが、最近のひろゆきさんなりのうつ病の改善の仕方を教えてください。1日4時間以上外に出てください。多分趣味がゲームとアニメなので、基本家にいるんだと思うんですけど、日光を浴びないと人間の場合セロトニンだったりビタミン D 生成とかができなくて、割とうつ病になりやすいというので、秋田県とか、アメリカでいうとシアトル州とか、イギリスでいうとロンドンとか、日照量の少ない地域ほどうつ病多いんですよね。沖縄とかタイとか、日照量高いところに住んでる人って、やっぱり人生楽しそうじゃないですか。100ハーとかやってそうじゃないですか。日照量とね、人生楽しいは比例しちゃうんですよね。スペインのバルセロナとかの人たちとか。っていうのがあったりするので、日光を浴びるっていうのを意識してやるようにしてください。ポケモン GO とか、あんな感じで外に出て遊ぶイングレスみたいなっていうタイプのゲームをやるといいんじゃないかなと思います。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。